の地の大戦によって光は敗北し消滅する。光は予知書通り敗北した。でも空は諦めなかった。空の心は消滅を免れ、仲間を救うため目覚めの力を使い奮闘する。敗北という事実は書き換えられ、光の守護者たちは再びキーブレード墓場に集う。ついに迎える新十三機関との最終決戦。その最中、テラ、ロクサス、シオンも復活を遂げ、光の守護者として立ち上がる。しかし、ゼアノートの手によって真のキングダムハーツが出現してしまう。ソラはキングダムハーツの解放を止めるべく、かつてのキーブレード使いの都、スカラード・カエルムで最後の戦いに挑む。戦いの末、ゼアノートはキーブレードを手放し、野望はついえ、真のキングダムハーツは閉じられた。でも、それで終わりではなかった。ソラは、戦いの中で消えた私を復活させるために、もう一度、一人で旅立ってゆく。